日本北海道札幌市北区上シ路上ウ路は、北海道札幌市北区にある地名。札幌市が定める町名は、篠路町上エ路である。上篠路は、篠路町地区の南東部を占める。篠路新川が、地域の北辺、旧古都二川が西辺をなし、中央伏せ子川が北に向かって流れる。地名の起源は古く、完成年間の石狩十三場所の一つが、 上篠路である。現在の上篠路の北部は、かつては五の都と呼ばれていた。由来は、最初の入植者が五戸だったからあるいは、青森県五の辺町から入植してきたからと言われるが、正確なところは不明である。篠路五の都の森緑地にその名を残しているが、緑地の所在地は、篠路に区分される。上篠路の南部の旧名は10県である。1871年に、 南部藩市10戸が入植したことから、その名がついた。しかしこの10戸はいずれも開拓に挫折して離脱しており、現在の地域の農家の祖は、後続の入植者たちである。正式な地名としては消滅した10県であるが、神社や、会館の名称に残っている。札幌市。人口統計。札幌市。2017年3月20日閲覧。総務省。 総合通信基盤局電気通信事業部電気通信技術システム化番号企画室市外局番の一覧総務省 P12016 年5月4日閲覧 ABC 札幌地名校 1977P54 札幌地名校 1977P55 エピソード北区から8南部盛岡藩市が入職マイナス10件 ありがとうございます。